小さな肩に背負い込んだ僕らの未来は、ちょうど今日の夕日のように揺れてたのかな。いたずらな天気、雨がバスを追い越して、オレンジの粒が街に輝いている。と回りをした、自転車の帰り道、背中に暖かな鼓動を感じてた。さよならと言えば君の傷も少しは癒えるだろう。